じゃあ先生またね。前田り。機嫌直して。いらっしゃい。こういう仕事を一度してみたかったの。力仕事なんですよ。ずっと作ってきたのよ、もう50年も。これちょっと食べてみて。何ですか。なんだこれ。はい、これざるにあけて、ざるどっちであけて触りにあけて、一抱え、一抱え持ち上げて、はい、よしよし。頑張んなさいよ。はい。預けに行ったの。はい、よし、よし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 。こんなの初めてです。美味しいよね。あ、いらっしゃい。どら焼き完売したんだよ。嬉しかったよ。いい話してたよ。よかったですね。